んこ、恋は双子で割り切れない。俺さ、2組のはるかちゃんに告白して付き合うことになったわ。え、お前いつからはるかちゃん好きだったの？ちょっと前にさ、学校の廊下歩いてたらさ、はいこれありがとうって貸した覚えのない定規渡されてさ、なんかよくわかんないけど不思議ちゃんで可愛いなって。それ俺が貸した定規だよ。え、いつまでもただの幼馴染じゃいられない。初恋こじらせ系双子ラブコメ、電撃文庫、恋は双子で割り切れない。これ俺の定規な。